金取ってほしいよね。佐々木朗希、何で決めるか。阪神佐々木朗希、完全試合達成。やってみせました、佐々木朗希、歴史を作りました。そして今伝説になりました。笑顔です、佐々木朗希。最後は今日のゲーム19個目の奪三振、見事に完全試合達成。伝説が今生まれました。佐々木朗希がやりました。ものすごいピッチングでした。最後は三振で締めた佐々木。